SRS 人気シリーズ企画格闘ビデオ道、大月健二師範の指導のもと、格闘ジャングルのディープな世界を覗き見るべく、あらゆる方面から入手した衝撃映像を紹介してきた。そして今夜第5回を記念して海外投稿ビデオを大放出。犯罪都市ニューヨークからは地下アルティメット戦慄の戦い、インドネシアからは触れずに戦う達人同士の謎のバトル、そして日本からはあの大物たちが登場する幻の他流試合を一挙公開。私たちは今赤坂に来ております、はいね、なぜ私たちが赤坂に来ているかと申しますと、うん、今日はですね、うん、あの、大好評の、格闘ビデオの、はい、第5回目、その5回目をね、記念してですね、あの大月師範が私たちを素晴らしいお店に連れてってくれると、こう言ってるんですよ。あのね、さっき見つけたんだけど、あそこにほらドラマのもうロケに使われそうな、うん、おしゃれな店があるじゃないですか、うん、きっとあそこだと思うんですよ。だねだね、俺もそう思う、ねね、やっぱりああいうおしゃれな店で ねお届けしたいよね今日はね。お待ちお待ちってお待ちってお待ちしや、また待たせて悪い悪い、うん、いやまあいいですけど、うん、あそこの店ですよね、うん、行こう行こう、行きましょう。違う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 、我々は格闘技を志す者、うん、格闘技にはピタリな店がここら辺にありますので、今日はそちらの方にお連れいたします。違うの、ここそう、こっちじゃない。違うの。そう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 、オープンカフェはオープンしないの。あっちじゃないの。3人が向かったのは地下にある落ち着いた大人のムードのお店。しかし鏡張りの店内にはなぜか K-1 の写真パネルがいっぱい。ここは K-1 人気に便乗した格闘カラオケパブか、それとも極秘のうちに戦いが繰り広げられているのか、そしてこのお店のオーナーは一体何者なのか。ちょっと飲み物いただけますか。はい、いらっしゃいませ。あら、あらまあ、あれどうも、今日はいらっしゃいませ。猪狩研修さんだ。はい、猪狩さんのお店だったんですか。おしぼりどうぞ。今見たおしぼりの出し方、つるんと。ちょっとちょっとカメラさん撮っといて。はい、はい、ガー夜の猪狩研修。猪狩研修、その小さな体で巨体を揺るがす K-1 ファイターたちの名勝負をさばいてきた名物レフェリー。しかし今から20年ほど前には全日本の2階級を制したキックボクサーだった。キックの貴公子と呼ばれた素敵なルックスと、ムエタイ王者2人を KO する圧倒的な強さを誇った伝説のファイターである。そして今回、猪狩さんの現役時代の貴重な映像を集めたビデオが発売された。さあ、これがですね、キックの貴公子猪狩研修栄光の記録、マッハパンチムエタイ王セース、ムエタイ王者を2人 KO と。今までいましたっけ。いますかね、王者2人っていうのは。藤原さんが、藤原敏夫さんが、藤原さんがね、あそうだよな、すごい事態があったんだよな。今全くなんかね、タイの選手を超えられないみたいな状況続いてるじゃないですか。キックボクシング自体もね、ちょっと僕は生まれた頃かな、昭和40年代とか、うん、7時から8時の時間帯、3局ぐらいで、ね、やってましたよ。やってましたもんね、うん、お天気予報と同じぐらいやってましたからね。これね、猪狩さんの強さもさることながらリングが派手なんですよ。いや、そんなことはそんなとこに着目してんの。気になっちゃうな。さすが師範、こんなリング初めて見ました。スポンサーがあのディスコのキング&クイーンとか、そういうわけなんです。見たまんまだし。それあ、すいません、プロモーションの名前だったんです。あ、なるほど、これは貴重な映像だな。父が撮っていただいたんですね。え、あ、これお父様が撮って、はい、ずっと撮ってたやつですね。お父さん格闘ビデオマニアですか。そうね、息子が出てるから撮ってんだって。あ、そっかそっか。いや、素晴らしい。うわ、素晴らしい。すごい。これ聞きましょうよ、いろいろ戦った中、さばいた中で、うん、この人がやっぱり強かったなって自分を抜かして、うん、もうじゃあ奥さんも入れていいです。もう全部そこまでいい。そこまで入れなくても入れちゃう。今だに頭がありませんから。やっぱり奥さんは一番強い。あ、奥
気持ち。いや、これはもうとりあえずスタンザマンは一撃で倒す。この番組はご覧のスポンサーの提供でお送りします。八つ当たりなんかしてちゃダメ。さあリベンジよ。今こそ復讐の時が来た。ファイティングイリュージョン平和リベンジ。エクシン。今度のレースは空だ。超低空エアレースディスプロヒート5000と絶賛発売中。エクシン。だらねえとつぶやいて冷めた面して歩く。いつの日かなんか幸せ、ちょっと幸せ感じる時こそ幸せの感じ。ジ・オイスターズ、なんか幸せ。一緒につけてほしい。エステートツインジュエル。銀座ジョアユクチューマキ新宿本店新宿駅東口前。それでは大月ちゃん。む。続いてのビデオは。いやいやもうねこのビデオどうも国際的になっちゃって。あららら。なんと NY からの投稿。NY から。NY から。それはペンネームですか。いや違うのよ。NY さんみんなだけの NY さんからハガキ読みのコーナーじゃないんだから。ニューヨーク。あらららら。これはニューヨークのとある道場で極秘のうちに行われたノールールファイト。ビデオに映っている人の多くが本家アルティメット大会に関わった経験を持つ。画面には防犯カメラで犯行現場を覗き見るような危険な匂いが漂い、この戦いがただの喧嘩でないことを知らせている。全体のトーンがね、裏ビデオっぽいですね。本当にそうですね。本当に、うん、高円寺の怪しげなビデオで売ってるような感じで、こういうものをまあアメリカのケーブルテレビとかではもう流していたりするわけですね。はあ、アルティメットがこう流行ってからのことなんでしょうね。これはマジで戦ってるんですか。これマジですよ。あのね、後で出てきますけどね、負けちゃったあのテコンドーの選手がすごい悔しがるんですよね。なんかちょっと怪しいでしょ。続いてですね、これはね面白いですよ。何これ。思わず笑っちゃいましたね僕は。これはですね、うん、MA キックボクシングに所属バイロンジムの畑正弘会長がわざわざ投稿してくださったんですね。会長自ら。会長自ら。本当に格闘ビデオ堂の道は深いですね。まあまたで、だんだんですね、ここからレフリーの方にちょっと注目していただきたいんですよ。レフリー怒ってるわけですね。レフリー怒ってますね。この野郎とレフリー。おレフリーいった。連打してましたね。これは行きましたね。耳噛んじゃったか。いやいや、それは大変ですね。レフリーが最初に切れちゃったんですね。注意してるってうっせえなとか言ったんでしょうね。言ったんでしょうね、やるんならやってやるぞこの野郎って感じですかね。で、井上さんにも聞きたいな。もし注意した時に、はい、ね、あのうっせえなこの野郎って言われたらカチンってきたらやっちゃう、その、気持ちってのわかります。そう、わかりますけれどもね、レフリーがやっちゃいかんですね。あ、また始まりました。また始まりましたよ。また始まりましたよ。とっくみ合いになっちゃった。昔よくね、あのプロレスだと特別レフリーのルーテーズがね、うん、俺がやってやるってありますよね。しかし、キック必ずね、関係ないのがね、上がってないするんですよ。はしゃいでる。もうはしゃいじゃって、はしゃいじゃって、お客さん。これね、これレフリーを怒ってますね。あ、まだやってる、まだやってる。左が飛びましたよ。
で、どうこの場を収めるのかというと、この後がね、実にこのアメリカ的と言いますか、なんとも勝者はあんたなんですよ。おしゃれおしゃれ、猪狩さん大受けどうですか猪狩さん、こういうアメ、いや、しびれましたね、しびれましたか。いや、猪狩さん、それしびれ、しびれるって今死語それ例えばバックブローとか、そういうパンチとかってそばでさばいてるとヒューンとかこうね、あの後ろ回しとか、っていうか脇に入った時ちょうどパンチが出る時もあるわけじゃないですか。それで食らったこととかありますやっぱり。いや、まだ私はないですけども、あのジェロム・レバンナのですね、ブレイクと脇に入った時にあの膝切りが私のももに入りましたね、ちょっとしびれたことありますけれども。あ、またしびれちゃった、しびれちゃった、もうしびれちゃった、いかすぜナウイゼナウイゼナウイゼ、今夜はフィーバーかい、フィーバーちゃったいや、日本の喧嘩ファイトですね、まあ、はっきり言って日本の喧嘩ファイトの方が私は好きですね。これは俺好き。このビデオは生ロク喧嘩の鉄人、いや素敵、すごい。名取館長、横にいる方はあの竹志軍団の人なんでしょうかね素敵ですね、なんともこれはですね、これはまあ飲食店で絡まれた時はビールを持ってぶっちゃおう今時ぶっちゃおう、ノーモーションがいいよノーモーションでぶっちゃうといいよって。なるほどね、いいですね。いや、これもなんか裏ビデオみたいでいいですねこれ書店でも売ってんですよ。でも、血の気の荒い作業員の方が喧嘩を始めた時はスコップをこうやるんだ、わおスコップをこうやるんだそんな機械いいからそうですか、ついついナイフ対スコップ、ナイフ対スコップ、ナイフ持ってます、はい、これは何でしょう、これは一体、これは一体何のビデオなんでしょう。いや、本当にですね、おちんこちゃんつけたんようけおってからに、まあ、役者角田が燃える映画大阪ビッグリバーブルース、大阪の探偵事務所を舞台にした人気シリーズ第2弾。アホの坂田敏夫扮する名探偵の右腕として聖堂会館の角田信明が大活躍。 SRS の T シャツを着ての熱演ぶりは要チェック。我らが SRS の藤原紀香が映画キャッツアイでブレイク、人気漫画の実写版で大人向けのサスペンスエンターテインメント作品に仕上がった。のりかは内田有紀、稲森泉とともに大河泥棒の美人三姉妹を演じ、自らアクションシーンもチャレンジ。もちろんキャットスーツに包まれたナイスバディもしっかり堪能できます。いや、生傷絶えずにね頑張ったので、ちょっとセクシー女優藤原を見てください。ゲンさんどうなのよ。ゲンさん見てみたいですね。見てみたい。ゲンさんも見てみたい。皆さん見ましょう。奥様がチェって言いましたよ。最近はですね、こういう映画とか頑張ってるわけですけど、まあ、いろんな仕事してるだろ。そうっすね。そうっすねって幅広いよな。ええ。これは何なの？ね。いやー。これ今プレゼントされるなんかキャンペーンみたいなのあるらしいんですけど、君のね、この水着の写真入りシートなんだけど、のりかとおねんね嬉しいと。私だったら私がその腕のあたりに当てるわけですよ。そうです、ここにね、ここにこんなことしてね寝ちゃうわけだね。そうでしょ。そうです。寂しがり屋はいつも僕に笑ってくれた。僕らはやっと出会えて、今のところかなりいい感じ。そろそろ F1 グランプリ第11戦ハンガリー、10日日曜夜11時45分。
dead, Frank, so? 映画を超えた SF ミステリーシリーズ Dark Sky 我々は真実と遭遇する。あのイーナカードがショッピングで市街通話も使えるやん。もちろんお得や、お得や、いろいろ使えて大好評。100万人突破、日赤イーナカード入会フェアやってます。世界最小最軽量の携帯が日本で発売されました。人々の反応は小ささ軽さ世界一、携帯選ぶなら富士通です。7月25日後楽園ホールで行われたキックオーバー8でファンクラスの柳沢隆史がキックデビュー戦に臨んだ。この柳沢は全日本キックのプロテストに合格し、キック参戦を正式に表明。もともと立ち技を得意としていたが、さらに打撃技を磨くため本業であるファンクラスを休業してしばらくキックに専念する決意を固めていた。デビュー戦の相手はアメリカのエドワード・サースト。開始早々カウンターパンチをもらってグラッときた柳沢だったが、あっという間に形勢逆転。1ラウンド2分には右ハイキックから右のフックを決めて見事にノックアウト。柳沢は今後海外で修行することが決定。 K1 など大舞台に上がる日は来るのか。メインイベントには前田健作が登場。オーストラリアのクレイグベースの挑戦を受けた。実力差は歴然。ローキックの連打を浴びせ相手をロープに追い込むと、ムエタイルール特有の肘打ちを放ち2ラウンドで KO、 タイトルを防衛した。11月の K1 東京ドーム大会でフェザー級グランプリに出場する前田は今燃えに燃えている。8月2日東京お台場のフジテレビをファンクラスの主力選手が襲撃。トークライブショーを行った。炎天下にそのお相手を務めたのはグラビアアイドルの女性タレント4人。ファンクラシストも思わず目尻を下げつつ、男の美学と女の魅力を語り合い、最後は痴漢撃退の関節技など日頃はリングでしか見られないテクニックを披露した。9月には東京ベイ NK ホールでキングオブファンクラスをかけた戦いが待っている。前回紹介しました札幌の柳龍拳師範さん、はい、例のこの糸巻き巻き機構攻撃でどんどん倒しちゃうという、はい、なんと北海道の方ですね。あの方からですね、もう一度また新たなるビデオが投稿、ご本人より投稿されてますね。はい、真下飛んでます。早速これはこんだけさ、生徒がいるんだ、うん、そう、そこがそこがすごいんだ、うん、そうですよ。これでね、今外国人の方が、お弟子さんが倒れましたね、うん、で、ちょっと脇腹を痛めちゃうんですよ。あ、ね、ほら、いてててててまたこの上条常彦にもですね、柳先生がちょっと、おい、怪我したのか。ほら、何やってるんですかこれ。滑殺自在、ね、直してんのこれ。はい、綺麗。今、おい、ほんとだ。手当て、手当てです。手当て、手当てこれで治っちゃったと。いやいや、あ、出ましたね、滑殺の糸巻き、うん、糸巻き攻撃、糸巻き巻き、糸巻き巻き出ましたね。あ、逆回転もあるんだなこれ。うん、なんかヨーヨーのチャンピオンみたいですけどね。はい、困っちゃいますね。これはですね、前回オンエア終了後業界関係から問い合わせ殺到。一体どういう業界から問い合わせが殺到したのでしょうか。上仙人さん大人気ですよね。もう勝手につけんな。お、これちょっと西野先生に似てますね。まあ、飛び系ですね。飛び系定番のグレーシートレインからの飛ばしってやつですか。これもよくありますよね、達人系のビデオで。気候ブレイクダンス、本当だ、うん、綺麗。次ですね、飛び技系の技、これが日本だけではないと、うん、今度はですね、
インドネシアで撮影されたものが送られてまいりました。インドネシア本当に国際的ね、ビデオの、この VTR はですね、まあ、インドネシアにはシラットというもともとジャングルで戦うための武術があるわけなんですが、これはその全国大会の様子を日本のシラット第一人者つゆきさんが撮って送ってくださったものですね。これですよ、本当に。ちょっとホテルのメイドさんみたいなねスタイルですけれども、まあ、インドネシアの清掃ですかをしてるわけですね。ただどうなんですかね、国民的な行事みたいじゃないですか、だからある種演舞的な要素もあるのかな。そうだよね、演舞なんだろうなこれが。まあ、旅っていうのはこう世界の共通のテーマかもしれない。まあ、あの達人に行くとね、達人の共通は旅なんだろうな。これですね、その実際にそういうものを使う人同士が戦ったらどうなるのかということですよ。こうなっちゃうんですね。あ、ほら、何今の声は、これ、ああ送ってこれくれた方、つゆきさんもつい驚いちゃったっていう、うん、あれだってこれ裏返っちゃってたわ今こう あれこれ飛ばした後にまた一回転、なんかちょっと邪険入ってましたよね。入ってましたよね、わあ、この人と柳さん戦わしたいな。ちょっとここ、これは困っちゃうな。おお、黒が逆襲してきてるわけですよ。ほら、そうかそうか。すごい技だ。白もやられちゃった。これは、これさ、あの格闘技のね、好きだって。頭からみんな思って見てるからだけど、これ色白く塗って新宿の駅前とかでやったらやばいよこれ。やばいそう、なんとか塾みたいなね、暗黒舞踏みたいな、そうそうそう、マロアカジさんみたいなこれ疲れちゃって倒れちゃったっていう。格闘技はね、奥は深いですわ。深いですわ、うん、それでですね、これから紹介するビデオは大変、本当に貴重と言いますか、ものすごいカルトビデオでしてね、これもまた、視聴者の方からの投稿ビデオなんですけれども、去る15、16年前にまだ大山増田総裁が、存命中にですね、総裁に内緒で行われた、内緒ってことでやばいビデオですね、まあなんと言いますか交流、深めるために交流稽古みたいなものなんですけどね、あの極真空手と太極拳という、拳法の交流試合の模様が映っていると。ということは、K-1 以前にですね、はい、こう他流試合みたいなのが行われていたわけですね。あ、今あの真ん中に映っているのは沢井健一先生ですね、太極拳の創始者、この沢井先生、あ、ここにいるのは松井館長です。あ、本当だ。はい、これ松井館長でしょう。そうです ね今のローの入れ方は、はいはい、で体験の方とこうやって技の交流をしているという、今入りましたね、極真空手は顔面のないルールじゃないですか、で大気圏っていうのはこう顔面をペシペシ入れるんですよね。だから顔面もあんま入っちゃうみたいですね。しかし極真の方はあのパワーがありますからね。うわお、いや大危険じゃなくて大変危険になってますね。いやこうやって掴んだら極真ではもうそれで、反則じゃないですか。でも大危険の場合は掴んでから始まったりとか、ね、顔面に入れるっていうのが前提であったりとか、ルールが違うんですよね。戦いにくいでしょうね、非常に、非常にこうこの時代の極真空手はこう空手の可能性を模索してね、いろんなことをやっていたようですね。
その一環だったんでしょうね。総裁に難所っていうのがありますね。ああ、今画面ありましたね。またこのビデオには西野式呼吸法で有名な西野幸三先生も登場。実戦での戦いを披露している。当時大気圏を修行していたと言われる西野先生だが、残念ながら相手を気で飛ばすシーンは見られない。なおこのビデオの公開は格闘界で長年タブーと言われていた。これすごいね。いやいや、これはね、これすごいわ。びっくりしたな。これがこれちょっと衝撃的ですよね。結構っていうことは知ってたんですけどね。ケンちゃんどうだった？最高に面白かったですね。はい、真面目だからもう。ケンさんね、真面目ですから。我々がね、うん、びっくりするようなビデオをお持ちのあなた、その SRS にぜひ送ってください。送ってくださった方には、SRS T シャツのプレゼントします。さらに今日はスペシャル、はい、はい、こののりかちゃんの、のりかとおねんね嬉しいともつけましょう。嬉しいとサイン付き。サインしてあげるんだ、はい、後でします。今日ね、かけて。この番組はご覧のスポンサーの提供でお送りしました。